視聴者の皆様からいただいていたコメントについてお話ししていきたいなと思います。そう、ちょっとね、これね、これアルファくんのベイリーチェア、今頭の上の方にベイリーチェアどんなものかって自分たちが作ったものになるんですけど、よかったら見てみてください。詳しく説明してます。これアルファくんのベイリーチェアなんですけど、今ねアルファくん特訓中でございまして、ベイリーチェアよりダックの方が好きみたいで、ベイリーチェアがまだまだ慣れてない、ちょっと嫌だよっていう時期で、これねアルファの反撃こいつが僕を捕らえるんだって思い出した早速コメント読んでいくね。1グレートデン、2ダルメシアン、3位ジャーマンシェパード、4位オオカミ犬、5位セントバーナードですが、他の大型犬全部家族に迎え、しっかりしつけした上で大切な家族にお迎えしたいです。大型犬の散歩中の大胆なあの動きが大好きです。大きなワンちゃんと楽しい毎日を送りたいと思っております。大きなワンちゃんを飼う上でこれだけはしつけておいた方がいいことがありましたらお伝えしてほしいです。よろしくお願いいたします。どのコメントをいただいてます。今回ね、ここにランクインしてるワンちゃん、グレートデン、ダルメシアン、シェパード、ジャーマンですね、ジャーマンシェパード、オオカミ犬、セントバーナード、このうち4つ、グレートデン、ダルメシアン、ジャーマンシェパード、セントバーナードにつきましては、しつけておいた方がいいこと、人慣れ、たくさん人に触ってもらって、大きなワンちゃんが人を怖がるっていうことがないように、もしね、お散歩中人が怖くてさ、引っ張っちゃったら、全部のワンちゃんの結構大きくなるワンちゃんです。力もとっても強いワンちゃんです。だから人に慣れてること、人間社会に慣れてることってとっても大事なことなのかなってハジャルドッグは考えております。あとはね、たくさん入れた方がいいコマンドだったりだとか、こんな風にしてあげたらいいですよ、たくさんたくさんあるんですけど、まず何よりワンちゃんと最後まで一緒に楽しく暮らすために、自分のライフスタイルに合ったワンちゃん、ライフスタイルに合った犬種を選択するっていうことも大事なことかなと思います。例えばだけどアスちゃん、我が家の英国ゴールデン、アスちゃんはあんまりお外で活動的に遊ぶのが好きな子ではないです。だからディスクドッグ、フリスビーだったりだとか、アジリティ、ワンちゃんと一緒に行うスポーツですね、やりたいなって思ってるワンちゃん、思ってワンちゃんをお迎えするんだったら、多分ね、アースちゃんみたいな子じゃなくて、ボーダーコリーとかね、運動能力がすごい高くて運動が大好きなワンちゃんをお迎えしてあげる方が、自分たちが考えてるやりたいこととワンちゃんのやりたいことが合致しやすい。あの、やっぱあんまり活動的なワンちゃんじゃなくて、お家でのんびりゆったり暮らしたいんだよねって方はね、さっきも挙げたみたいな、ボーダーコリーみたいなね、結構運動がたくさん走り回りたいよっていう子だとちょっとしんどいのかなと思うんで、その辺もしっかり見極めてお迎えすることが大切かなと思います。あとはね、意外と見落としがちなんですけど、大型犬寒さに弱い、暑さに弱い、結構あります。そのたびにね、季節ごとにエアコン入れたり暖房入れたりだとかで、結構電気代かかってきたりします。あら、意地悪。その辺もしっかり考えて、北海道に住んでるのに寒さに弱いワンちゃんだったら、ちょっと電気代の面大変だよねだとかさ、沖縄に住んでるのに暑さに弱いワンちゃんお迎えしたいんだよねってなったら、やっぱりね、夏場の電気代だったりだとか、年間通してね電気代がかかってきちゃうんで、その辺もしっかり考えてお迎えすること。大型犬についてもたくさん種類があります。その中でどんなワンちゃんなのかっていうところをしっかり見極めてお迎えすることが大切かなって考えております。ただ今挙げていただいたランキングの中で、ウルフドッグ、オオカミ犬ですね、ウルフドッグにつきましては、正直ファジャルドッグでも一緒にこのアースちゃんたちみたいに生活するって
なるのはちょっと難しいところがあるのかなって思うぐらいね、大変なというか、まあ犬に寄せるのには向いてないワンちゃんです。どっちかというとね、狼に近い。飼育する上で大変なことだったりだとか、まあワンちゃんにも小タイプだったりペットタイプだったりっていうタイプがあったりするんですけど、ウルフドッグの中にもそれがあります。しっかり見極めてお迎えすることが大事かなと思います。ウルフドッグについてはワンちゃんを飼うっていうよりはウルフドッグをお迎えするっていうことをね、しっかり念頭に置いてお迎えすることが大切かなと思います。まあそれさえクリアできたらね、どの大型犬もとってもとっても素晴らしい人生のパートナーになってくれるかなと思いますので、そんなにねめちゃめちゃハードルが高いよって思わずにお迎えしていただけて、でもね、やることはしっかりやって、幸せなワンちゃん、向こうの飼い主さんを減らせたらいいなと思ってるんで、もう一回しっかり勉強してみて、見るのもありかなと思います。で、マジェルドッグね、実は大型犬に大型犬についてたくさんお話させていただいてます。例えばね、アスちゃんゴールデン飼うときどんなですよとかって、ダルメシアンこんな子ですよってそれ再生リストの方にまとめてますのでよかったら見てみてください。ですので多少なりとも何か役に立つ情報はあるんじゃないのかなと思います。一応ね、再生リスト概要欄の方にも貼っときます。見てみてください。ハッピーグミは今日も、あ、大丈夫、頭こっちにしたよ。ほぼ大丈夫。動画はこんな感じでお届けさせていただきました。今日お届けさせていただいたのはハジャルドッグのアラビでした。明日からバイバーイ。我が家は今日もにぎやかです本当に大きい。かわいいじゃん。いいハードいただきます。はい。